にも何にも変わってねえな、お前は。何にもできねえじゃねえかよ。何にも。色恋に映るのかし、みんなの足を引っ張って。いいか、俺たちは絶対に悔いのないように生きるんだ。俺の人生、俺は頼りないかもしんないけど、何もできないけど、でも俺もいるから、ずっとそばにいる。たとえ迷惑でも、どこに行っても絶対見つける。そうするって約束する。私何にもできない。人に迷惑ばっかりかけて、恥かいて、どうしてなの。私これからもずっとこのままなの。なんで、なんで私はこんなに弱いの。なあ、あなたは切っています。元気たいだけ。過去の失敗は悲しんではいけません。ねえ、元気を出してください。ね。君と会えて、一緒にいられて、本当によかった。ありがとう。さよなら。私はとても弱いです。待てない。泣きやすい。笑いやすい。でも、君に出会えた。よかった。私の表現を元からプロにしてくれて、ありがとうね。あなたのために泣いても楽しい。慰めてくれてありがとう。私は君を忘れないから、約束。何が失敗だったと言うんだ。この僕のやってきたどこに失敗があったと。僕はただ自分の存在を誰かに見てもらいたいだけだった。認めてもらいたいだけだった。それのどこが失敗だったと言うんだ。財産はほぼゼロだから、渡せるものは時間とか感情とか将来とか人生とか、そういう曖昧なものしかないんだけど、大した人生送ってねえし、先々もあんま見込みはないが、でも人の人生に関わる以上、こっちもかけなきゃフェアじゃないからな。もろもろ全部やるから、お前の人生に関わらせてくれ。まずはありのままの自分を自分自身が認めてやることだった。そうしさえすれば誰にも嘘をつくことはなかった。お前にも俺自身にも、嘘に信頼はなく、背中を預ける仲間はできん。そして嘘は本当の自分すら見えなくさせる。痛みを伴わない教訓には意義がない。人は何かの犠牲なしには何も得ることはできないのだから。しかしその痛みに耐え乗り越えた時、人は何者にも負けない強靭な心を手に入れる。そう。少しだけ疲れた。ほんの少し眠るから、このまま手を握っていてくれるか。すぐ起きるから。それまで。そばにいてくれるか。ありがとう。
それにそんなのただの欺瞞だろう。曖昧な答えとか慣れ合いの関係とかそういうのはいらない。バカなやつだと思う。そんなのないって知っているのに突き詰めてしまったら何も手に入らないと分かっているのに、それでもちゃんと考えて苦しんで足掻いて俺は A best friend there are when you're sad. Fix your problems.俺は本当にどうしようもねえクズだった。お前に会えて、お前のおかげで俺は少しはマシになったのかもしれねえ。お前が俺に人を愛することを教えてくれたんだ。お前のおかげで俺は今まで一度も考えたこともなかったことを考えるようになった。未来、家族、幸せ、笑えるぜ。ずっと二人で歩いていたかった。未来を失うのがこんな怖いこととは思わなかったんだ。誰かを認める、誰かを好きになる、誰かを嫌いになる、誰かと一緒にいて楽しい、誰かと手をつなぐ、それが生きる。ああ、財産はほぼゼロだから、渡せるものは時間とか感情とか将来とか人生とか、そういう曖昧なものしかないんだけど、大した人生送ってねえし、先々もあんま見込みはないが、でも人の人生に関わる以上こっちもかけなきゃフェアじゃないからな。もろもろ全部やるから、お前の人生に関わらせてくれ。でも今もこうして無様に生きてる。生きてりゃやらなきゃいけないことでいっぱいだ。飯食ってクソして寝なきゃいけないしな。それでもある日、ここに立ってりゃ誰かに必要とされる日が来るかもしれない。だからお前もその日を待てばいい。とにかく生きろ。お前が本当に生きたいと思える理由が見つかるまで。Also press this bell icon.